洗濯機を使って時短テクニック。皆さん、洗濯機を使っていますか？実は洗濯機には時短の秘密があるんです。まず水量を調整することで効率的に洗えます。さらに洗剤の量も見直すと最適な洗浄が可能。そして洗濯物をまとめて洗うと時間を節約できます。これらのテクニックで洗濯がもっと楽になる。ぜひ試してみてください。